ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回の動画では2015年に起きた航空機事故ジャーマンウイングス9525便墜落事故について紹介していくぜ。うわ、墜落事故。それは大惨事だね。このジャーマンウイングスっていうのは会社の名前とかなのかな？ああ、そうだな。ジャーマンウイングスというのはドイツの格安航空会社のことだぜ。ちなみにジャーマンウイングスという会社自体は今はもうないんだけれども、ドイツの大手航空会社であるルフトハンザドイツ航空の子会社だったんだ。そして、墜落した飛行機はエアバス A320-211 という機種だった。この機種はエアバス社の主力機で、世界中の大手航空会社でも採用されている実績のあるものだったんだ。ふむふむ。なるほどね。それで飛行機の墜落事故ってことだから、犠牲者も出てたりするよね。ああ。この墜落事故では乗客乗員の全員が亡くなってしまったんだ。ええー。そんな大惨事だったんだね。それで、飛行機には一体何人が乗っていたのかな？そうだな。このジャーマンウイングス9525便には乗客が144人、乗員6人が搭乗していたんだ。つまり、全員で150人が亡くなってしまったというわけだな。150人も。本当に大惨事だったんだね。ドイツの航空会社ってことだったから、飛行機に乗っていた人もドイツの人が多かったのかな？ああ、そうだな。半数近くの72人がドイツ人の犠牲者だった。あと多かったのはスペイン人で、51人が犠牲になっている。これはジャーマンウイングス9525便の出発がスペインのバルセロナだったからだというのがあると思うぜ。なるほどね。飛行機に乗っていた人の多くはドイツ人とスペイン人だったんだね。その通りだな。150人のうちドイツ人とスペイン人が合わせて123人だからな。犠牲者の8割ほどがドイツ人とスペイン人だったということになる。また、日本人も2人が搭乗していた。あららら、犠牲者の中に2人の日本人もいたんだ。ああ。また、ドイツ人の犠牲者の中には高校の生徒16人と教員2人も含まれていた。彼らは交換留学先から帰国するためにジャーマンウイングス9525便に搭乗していたんだ。そんな高校生まで犠牲になってしまったんだね。ところで、どうして航空機の墜落事故という大惨事が起こってしまったのかな？さて、どうだろうな。それではまずジャーマンウイングス9525便墜落事故の経緯について見ていくとしよう。では、ジャーマンウイングス9525便墜落事故の経緯について紹介していくぜ。2015年3月24日の10時1分、ジャーマンウイングス9525便はバルセロナエルプラット空港からドイツのデュッセルドルフ空港に向けて出発した。ふむふむ。この空港を離陸するときには何か問題は起きていなかったのかな？まあ特に大きな問題は起きていなかったんだ。一応、出発した時刻が予定の約30分遅れだったというのはあるけれども、これは墜落事故の原因ではなかったんだ。なるほどね。ちなみに離陸直後も問題はなかったのかな？まあそうだな。離陸してからの最初の20分間に機長と副操縦士の間で交わされた会話も通常のもので、特に喧嘩口調だったりパワハラが行われたりというものではなかったんだ。コミュニケーション的な問題もなかったということだね。ああ。そして、10時27分に高度1万1600メートルに到達すると、機長は着陸準備をスタートするように指示を出したんだ。この指示を受けた副操縦士も普通に応じた。ふむふむ。この時も特にトラブルは起きてなさそうだよね。ああ、そうだな。そして10時30分にジャーマンウイングス9525便が急降下を開始したんだ。なるほどね。でも、着陸準備を行ってからの急降下だから、これも問題はないわけだよね。果たしてどうだろうな。実はこの急降下の2分後の10時32分に航空管制官がパイロットに交信を試みたのだけれども、パイロットからの応答がなかったんだ。なるほど。ところでこの航空管制官というのはどういうものなのかな？そうだな、航空管制官というのは、主に地上から航空機に指示や情報を出す人たちのことだ。航空管制官の働きによって、航空機の安全かつ円滑な運航を行うことができるんだぜ。ふむふむ。ということは、何かパイロットか通信システムとかに問題が発生した可能性が高そうだね。まさにその通りだ。そしてそのまま降下し続けたジャーマンウイングス9525便は、10時53分に高度1880メートル付近で管制レーダーから消えた。そして、フランス南東部のニースから北西およそ 100km にあるアルプス山脈の標高 2000m 付近の山中に墜落したんだ。うわ。でもこの墜落するまでの間に航空管制官と交信はできたのかな？いや、墜落するまでの間に交信することも緊急事態宣言もなかったんだ。なるほど。
ますます謎だね。まあ、そう思うよな。さらに墜落した機体は、アルプスの急斜面への激しい衝突によって、木っ端みじんになってしまった。飛行機の残骸は約 2km という広範囲に散乱するほどの惨状だったんだ。そんなにすごい衝撃だったんだ。恐ろしいね。でも、こんなに飛行機がバラバラになってしまったら、フライトレコーダーとかも無事ではないだろうし、そうすると事故の原因を調べるのも困難だよね。まあ確かにレコーダーの損傷も激しかったのだけれども、レコーダーの中身を解析することはできたんだ。なので、このレコーダーから事故の原因について調べることが可能だったんだぜ。では、このジャーマンウィングス9525便墜落事故の原因について説明していくとしよう。これまでの事故の経緯の話を聞くと、かなり謎だよね。航空管制官がパイロットと通信できなくなったりとか、まさにそうだな。ただ、コックピット内での会話を記録したボイスレコーダーを解析できたことで、事故の原因を特定することができたんだぜ。ふむふむ。それで、原因は一体どんなものだったのかな？ああ。この墜落事故の原因は、アンドレアス・ルビッツ副操縦士が故意に機首を下げ続けて急降下したことだったんだ。つまり、副操縦士による自殺的な行為だったんだ。自殺？でも、だとすると機長は何をしていたの？実は、機長はトイレに行くために一時コックピットから離れていたんだ。この時、機長は飛行機が急降下をしたことに異変を感じたのだが、副操縦士がコックピットのドアを施錠してしまい中に入ることができなかった。でも機長なんだからコックピットに入ることできるんじゃないの？まあ、そう思うよな。ただこの頃はハイジャックなどのテロ対策が強化されていた時期で、テロリストなどの外部の侵入者がコックピットに入れないように、ドアを開けるにはコックピット内からの操作が必要な仕様になっていたんだ。なるほど。つまり、機長だとしてもコックピットの中に入るには副操縦士の協力が必要だったというわけだね。まさにその通りだ。最初、機長は暗証番号を入力してコックピットに入ろうとしたのだが、コックピット内の副操縦士からの操作が必要な状態になっていたためドアが開かなかった。そこで機長はドアを叩いたりインターホンを鳴らしたりしたが、コックピット内の副操縦士からの反応はなかった。これ、副操縦士の人が気絶していたりとか、そういう可能性はなかったのかな？いや、副操縦士は最後まで意識がある状態だったし、副操縦士の呼吸の乱れなどもなかったので正常な状態だったと考えられている。じゃあ、あえて副操縦士は機長の呼びかけなどを無視していたということだね。ああ、そうだな。これは、降下を開始した飛行機が一直線にそのまま墜落していったことなどの状況とも一致するんだ。なるほどね。でも、副操縦士の遺書とかがなければ、故意の墜落と確定するのは難しい面もあるのではないかな？それも一理あるし、そういう風に考えるのは自然だよな。そこで、ドイツの検察当局が副操縦士の家宅捜索をしたり、副操縦士の家族や友人に事情聴取をしたんだ。そして事情聴取の結果、副操縦士は燃え尽き症候群のようで相当落ち込んでいたということが分かった。なるほどね。でもその証言だけだと、ちょっと証拠としては弱いような気が。まあ、そうだな。だがさらに、副操縦士は医師から乗務禁止と診断されていたこともわかったんだ。航空会社はそんな人を働かせていたの？まあ、ただこの診断結果を副操縦士は会社に隠していたんだ。だから航空会社は副操縦士の診断結果を知らなかったんだ。あ、なるほど。隠していたのか。また、副操縦士の恋人がドイツのメディアのインタビューでパイロットの収入に対して仕事へのプレッシャーが多いことに不満を漏らしていた。精神科の診察を受けていることを告白され、実際に精神不安定な面があったと話している。なるほどね。そうすると副操縦士の人が精神的に疲弊していた可能性は高そうだよね。まあ、そうだな。また、回収されたフライトレコーダーから墜落した際の正確な状況などがわかったんだ。ふむふむ。フライトレコーダーからも解析を行ったんだね。それでどんなことがわかったのかな？ああ。フライトレコーダーを解析した結果、副操縦士は機体が降下姿勢になってからも何度も加速を繰り返していたことがわかったんだ。これは、墜落現場となった山の斜面に機体の瓦礫や犠牲者の遺体が深く食い込んでいたり、細かく砕け散っていた状況とも一致している。普通はスピードを減速させるのに、逆に加速していたってことだね。やはりそうすると意図的に飛行機を墜落させたって考えるのが自然になってきそうだね。まさにその通りだな。そのため、2016年3月14日にフランス航空事故調査局が発表したジャーマンウィングス9525便墜落事故の最終報告書では、副操縦士が故意に墜落させたと結論付けたんだ。なるほど。まあ墜落事故の最終報告書でそう書かれていたのなら。でも、
この最終報告書には事故の再発防止策とか、そういう事柄については何もなかったのかな？いや、もちろんそういった対策についても言及されていたぜ。あ、やっぱりあるんだね。でもこういう精神的な問題に対して、有効な対策ってあるのかな？では、今回のジャーマンウィングス9525便墜落事故によって、出てきた再発防止などの対策についても紹介していくとしよう。まずはフランス航空事故調査局の最終報告書での提案についてだが、操縦士が精神疾患の時は意思の守秘義務解除についてのルールを明確化するように提言されたんだ。ああ、なるほどね。今回の事故を起こした副操縦士みたいに、精神疾患で操縦が難しい状態であるのを隠すことがないようにしようってことだね。まさにその通りだな。今回のケースで考えると、診断した医師が副操縦士の精神状態を航空会社に伝えることができるようにしようということだな。そしてコックピットのドアの解錠についても改善されたんだ。まあ、その改善は必要だよね。今回の事故の直接的な大きな原因だもんね。また、事故の当事者であるジャーマンウィングスと親会社であるルフトハンザドイツ航空などの各社はコックピットには常に2人以上いるようなルールを設定したんだ。なるほどね。確かにコックピットに1人だけだと危険性はあるよね。精神疾患でなくても体調不良で意識をなくしてしまうこともあるだろうし。まさにそうだな。そして、ジャーマンウィングスとルフトハンザドイツ航空は、この事故の追悼の意味を込めて公式サイトや公式 SNS のロゴをグレースケールに変更した。さらにロゴの下には、ドイツ語で深い悲しみの中にあるという言葉を書き加えたんだ。まあ、これだけの大惨事だしね。さらにルフトハンザ航空の代表取締役社長は、この墜落事故をルフトハンザ航空の60年の歴史の中で最も暗い日と語ったんだ。また、ルフトハンザ航空は犠牲者全員の家族に対して7万5000ユーロを、さらに犠牲者の近親者にも1万ユーロを補償として支払った。なるほどね。航空会社も手厚い補償を行ったということだね。ちなみに1ユーロはどれくらいの価値があるのかな？そうだな。事故当時の為替レートだと1ドルが約 0.9 ユーロってところだな。だからドルの約 10% 上乗せしたくらいだと考えるとわかりやすいかもな。ふむふむ。そうすると犠牲者の家族には8万2500ドルくらいの金銭が保証されたってことだね。その通りだな。また、当時のドイツのメルケル首相は、墜落事故の翌日には現場に向かうことを表明し、ドイツ、フランス、スペインが、この事故によって深く喪に服すことになったと声明を出したんだ。確かに国レベルでの大きな事故だよね。まさにそうだな。そして墜落事故の直後には、事故現場の近くに犠牲者を追悼する記念碑が建てられた。さらに事故の翌月にはケルン大聖堂で追悼式が開かれたんだ。この追悼式では遺族や政治家、航空会社の従業員などを中心に約1400人が出席した大規模なものだった。なるほどね。航空会社の従業員も含めると事故の関係者は多くなるよね。それに政治家も出席したってことからも、追悼式の注目の高さが伺えるよね。まあ、そうだな。実際にこの墜落事故については、ドイツ国内で大きく報道されたんだ。むしろ報道は行き過ぎとも言えるほどだったんだ。まあでも、これだけの大事故だったら、ニュースとかで報道はたくさんされるよね。ただ過熱した報道に対しては、事故の遺族や航空会社から批判が出たんだ。ニュースの中には根拠のない憶測に基づいた報道や、遺族の個人の権利を侵害するような報道もあったんだぜ。なるほどね。確かにそれは問題だよね。まあな。そしてこの報道の過熱に対しては、ドイツのメディアの業界団体が報道の自制を促すほどだったんだぜ。うわ、それってよっぽどだったんだね。ああ、メディアの業界団体がそんなことを言うなんて、ちょっと考えにくいよな。まあそれほど異常事態と言えるほど報道が過熱していたんだと思うぜ。ふむふむ。それでドイツ国内だと大きなニュースや影響があったというのは分かったけれども、国外には何か影響とかなかったのかな？ああ、この墜落事故はドイツ国外でも大きな影響があったんだ。まずはドイツも加盟している EU についてだが、EU の航空分野の専門機関である欧州航空安全機構は、運航中の飛行機のコックピットには常に2人以上いることを求める暫定勧告を行ったんだ。なるほど。ドイツ国内だけでなく EU 全体で再発防止策が講じられたわけだね。まさにその通りだな。そして日本でも同様の対策が行われたんだ。ふむふむ。
どんな対策なのかな？ああ、2015年3月31日に太田昭宏国土交通大臣が操縦室での常時2人体制の義務付けについて、航空会社と連携して日本でも検討を進めたいと記者会見の場で話したんだ。そして実際に国土交通省はジャーマンウィングス機の事故に関連した安全対策の実施についてというプレスリリースを4月28日に発表したんだぜ。へえ、プレスリリースのタイトルにジャーマンウィングスって入っているんだね。それでどんな内容だったのかな？ああ、国土交通省は日本の航空会社に対して次の2点の安全対策を行うように指示したんだ。まず1点目の指示は強化型乗組員室ドアを装備した航空機を運航する場合、操縦室に乗務員等を常時2名以上配置することというものだぜ。ふむふむ。その、強化型乗組員室ドアっていうのはどういうものなのかな？これは、ハイジャック犯などが外部から侵入できないように防犯対策で強化されたドアということだな。今回のジャーマンウィングス9525便墜落事故では、この防犯対策が逆効果になってしまったからな。なるほどね。それで次の2点目はどういうものだったのかな？ああ、2点目は実施にあたり安全保安上のリスクを考慮し、具体的な操縦室の入隊室の手順等を定めるとともに、関係職員に対する必要な教育周知を徹底することというものだな。ふむふむ。まあこれは1点目の対策を実施するにあたって、ちゃんと訓練や教育しなさいよってことだよね。まさにその通りだな。だから具体的な対策としては1点目のものが重要ってことだな。実はこれまでの日本の航空法などの規則では、コックピット内のパイロットが離席した時の規則については、各航空会社の判断に任せられていたんだ。なので、航空会社を管轄する国土交通省が、コックピット内の2名体制を維持するように勧告したってことだな。ふむふむ。実質的にコックピット内の常時2名体制がルール付けられたってことなのかな？まあ、そういうことだな。実際にこの墜落事件の前にも日本国内で似たような事故もあったしな。統合失調症だった機長が自殺未遂しようとしたりとかな。なるほどね。過去にも似たような事故があったのなら、外国の事故だけれども日本の行政の対応が素早いのも納得するところがあるね。でも、今回の墜落事故みたいにパイロットの人が意図的に墜落しようと操縦するっていうのは防ぐのが難しいと思ったし、とても恐ろしいなと思ったわ。コックピット内の常時2名体制のような防犯の対策というのが一番重要なのはそうだけど、利用者としては、パイロットの人たちの健康状態をどうやって維持するのかというのも航空会社や業界全体で取り組んでほしいなと思ったわ。本当にその通りだな。それは従業員の福利厚生という面だけでなく、乗客の安全にも関わるという面もあるからな。それにこういった海外の事故なども参考にして、国内の公共交通機関はその安全性を高めていってほしいなと思うぜ。そういう意味でも今回のジャーマンウィングス9525便墜落事故は、決して他人事ではないよな。ともあれ、今回の動画はこの辺で終わりということにしておくとしよう。みんなは今回の事故についてどう思った？意見感想がある視聴者さんは、ぜひコメント欄に書き込んでいってね。高評価チャンネル登録メンバーシップの検討もよろしくだぜ。そして、最後に、過去に起きた悲惨な事故や事件を紹介するだけでなく、将来の不安を少なくするために、お金と投資について学ぶサブチャンネルも始めたので、ぜひこちらもチェックしてみてくれよな。抜け目ないわね。お金や投資にまつわる悲惨な事件なんかも紹介していくから、チャンネル登録で応援してくれると嬉しいわ。というわけで、ご視聴ありがとうございました。